ニュースポストセブンです。飲食店などで胸元を露出し SNS に公開する女性が相次ぐ中、今度は公共交通機関内で下着を露出し SNS にアップする女性が現れました。女性は都営新宿線とみられる車内で周囲を警戒しながらスカートを託し上げ下着を露出。動画の背景にはモザイクはかけられているものの一般の乗客も映っていました。女性は別の日にも同じ服装で電車に乗り写真を投稿していました。女性のアカウントはこの他にも様々な場所で露出した写真の投稿を繰り返しています。東京都交通局によりますと、公序良俗に反するものや他の乗客の迷惑になる撮影はお断りしているということです。